だけどファーストのことみんないい。みんなとはあんまりね。あんたらあれ見てさ、すごい私ら主人公があんなぐじぐじっていうのはすごい衝撃やったから見てたんで、なんでかね。ガンダムが出てくるとやっぱりウジウジ主人公っていうのは映画見てからめっちゃびっくりした。で残してる時にさ、MC やろっていうレベルでカスのファーストのゲームの勝利。カスの僕らもそうだ。僕らもこうやっていろんなガンダムの海外版みたいなのを一緒にやっガンダムがいろいろ一緒に中学の時14番正言うてるやん。毎日あれを見てるやん。毎日じゃなくてガンダムチャンネルでガンダムを見るときに何回やん40周年動画で見るとあの時もびっくりしたね。30周年でもびっくりしたね。30年前35周年記念が